美味しい。優しいですね。優しい。冷製スープに持ってこいじゃないですか、ね、持ってこいだね。ほんと爽やかな、うん、こんにちは、青池です。本日もご視聴いただきありがとうございます。はい、今日のレシピは今日は冷製ズッキーニのポタージュです。ズッキーニでポタージュ、はい、これは初めてですね。ね、音声でもいいんですけど、やっぱ夏野菜ですから冷たいので色鮮やかな緑のスープをいただくと。色鮮やかになるんですか。あ、緑いっぱい入ってるから。あ、そうですか。緑色のスープになります。いいですね。そしてね、ズッキーニやっぱちょっと甘いんですよ。ポタージュ向きなの実は。なるほど、はい、かぼちゃのポタージュはやったことあるじゃないですか。はい、かぼちゃの甘いですから。そうかそうかそうか、はい、かぼちゃのね、甘みもあって、で色もね、涼やかな緑のスープを冷製でいただきます。はい、食材はズッキーニ、玉ねぎ、ローリエ、お野菜のブイヨン、牛乳、バター、塩、コショウ、オリーブオイルです。ということで、このチャンネルでは家庭で簡単にできるイタリア風レシピをご紹介しております。また公式 LINE では友達追加していただくとレシピ本プレゼントしております。友達追加お願いします。はい、それでは玉ねぎカットします。これちょっとちっちゃめなんで1個使いますが、大きい玉ねぎだったら2分の1個で結構です。久々のポタージュです。どうですか、テンション上がってます。上がってますよ、上がってますね。ポタージュ全く一緒のものですけど、ズッパって言われるとテンション上がるけど、ポタージュって言われるとテンション上がる。あ、そうですか。なんですかね、ズッパポタージュで育ったからね。そうだね、ズッパって、うん、本当申し訳ないですけど、美味しそうな響きではないよ。そうですよね、怪獣の秘密です。なんかね、あんまズッパって外でも聞かないもんね。聞かないね。イタリアレストラン行ったって、ちょっともうズッパじゃ通用しないからポタージュになってたりするからね。そうなんですよ。ズッパって何ですかってなっちゃうもんね、ズッパね。じゃあ続いてズッキーニです。ズッキーニはスライスします。これを、後ほどね、少し茶色く色づくぐらいまで焼きます。はい、OK。 はい、もう準備完了でございます。それではまず玉ねぎから炒めていきます。少し深めの鍋にバター 15g です。これで玉ねぎをまずソテーします。これ無塩バター使って、食塩なしのバター使ってますけど、有塩バターでも結構です。最後の、お塩を少し調整すれば有塩バターでも構いません。じゃあ玉ねぎ入りました。じゃあここで軽くお塩します。玉ねぎから少し水分出しながらソテーしていきます。しんなりするまで炒めます。このね、玉ねぎが入ることでやっぱちょっとまた甘みが一つね乗りますから、玉ねぎが欠かせないですね、ポタージュには。でここにじゃがいもを入れたりして、さらに甘み増したりとろみ増したりするんですけど、今日はじゃがいもなし。ズッキーニで十分ね、甘みもとろみもつきますから。お宅のおすすめさんは、うん、冷たいズッパ出すと食べますよ。スープ大好き。あ、そう、うん、冷たいのも大好き。うちはなかなか急に出すと食べるじゃん。基本的にはスープは大好き。もともとうちの娘はかぼちゃスープで育ったようなとこあるから、もうかぼちゃスープ今でも大好きだし、やっぱ味噌汁も好きだね、はい、スープは大好きですね。いいね。ちょっとなんか足りないなって時に野菜のいっぱい入ったスープ出してあげると、うん、もうそれで完成みたいな。完成、うん、素晴らしい。さあ、いいんじゃないですか。じゃあ玉ねぎしんなりしてきました。一度取り出します。このあとね、また火入れますから、軽くしんなりしたらバターの風味で、炒めた玉ねぎを一度取り出します。それでは同じフライパンで結構です。オリーブオイル大さじ1程度引いて、今度はズッキーニを炒めていきます。よいしょ。はい、それではズッキーニも軽くお塩します。一つまみ程度でいいので、お塩して炒めていきます。全体に油をなじませ、軽くね、全体に茶色く色づけば OK なので、4、5分ソテーしていきます。お、ズッキーニうまそうよ、色づいてきた。はい、 OK です。このぐらい焼き色つけるとうまみ増幅してます。さあ、ここに玉ねぎ戻します。お水 200cc あります。さあ、それでは、最後お野菜のブイヨンとローリエ一緒に入れて弱火にします。さあ、ここから約15分ズッキーニと玉ねぎがさらにクタクタになるまで、火を入れていきます。ズッキーニと玉ねぎを15分煮ました。これでもうとろーって柔らかくなってます。じゃあここからブレンダーかけていきます。お出汁とこちら、そうですね、それだけはしっかり取り除いてください、はいね、こ, の こ,
これが攪拌されると大変なことになりますんで、ローリエはしっかり外します。あのハンドブレンダーでやるんで、この熱々の状態でもいいですけど、もしミキサーで、ピューレにされる場合は粗熱取ってからやってください。はい、はい、ではブレンダーかけます。オッケー、はい、しっかりピューレになりました。すごい怖い色になったじゃん。調合すると、うん、こんな色になったみたいな。いやいやいや、これが牛乳で染まると鮮やかな色になる。あ、そうですかね。あ、そう、これじゃないですもん。これじゃないよ。これはこれで美味しいんだけど、うん、はい、さあ、じゃあこのピューレを鍋に戻します。うん、いいっすね。じゃあちょっとこの容器そのまま使って牛乳測ります。 200cc。はい、これをちょっとね、しっかり残すことなく、そうですね、はい、溶かしてお鍋に入ります。じゃあ一煮立ちさせます。弱火でいいです。ここはもうほんと合わさったら完成ですね。よいしょ。おお、優しいみたいになりましたね。うん、あの独創の色でございました。薬草な。あ、薬草ね。独創ではない、うん、はい、もう周りがふつふつ言ってまいりました。火止めます。さあ、ここで一口味見します。あ、美味しいです。もうお塩いりません。へえ、はい、もうブイヨンの味が出てるのと、最初にパラパラっとしたお塩で味決まってます。じゃあこれを粗熱取って、取れたら冷蔵庫で2時間から3時間しっかり冷やしていただきます。しっかり冷やしました。はい、はい、冷えたら完成なんで、お皿に持っていただきましょう。さあ、どんなお味がするんだろうな。それこんだけ緑だったらズッキーニ感じますよね、きっとね。ほぼほぼズッキーニですからね、うん、感じてほしい。はい、それでは仕上げでございます。おいしいオリーブオイル、はい、これはね、たっぷりかけていいと思います。ラビだよ、たっぷりかけていただいて、はい、さらにここでプレミアムブラックペッパー、はい、ブラックペッパーが相性いいです。軽く引きます。はい、完成です。いただきましょう。いただきます。はい、どうぞ召し上がってください。うーん、おいしい。優しいですね。優しい、うん、でも不思議と青っぽい感じとかってあんまり感じないもんですね。そう、多分ね、これブラインドで飲んで、うん、何も知らないで飲んだらズッキーニに応えられないと思う、うん、なんか確かにもう、うん、かぼちゃっぽいのかな、やっぱり。うん、やっぱり同じウリでね。ね、はい、そうなんです。その甘みかな。甘み、でも甘みは本当、あの少量の玉ねぎと実際このズッキーニですからね。ね、うん、でもやっぱりかぼちゃほどくどくないから、うん、すごい夏に食べるにはこうさっぱりした感じですごい。そう、かぼちゃの甘さほど甘くはないですからね、うんうん、そういう意味で言うと冷製スープに持ってこいじゃないですか ね、 持ってこいだね。本当爽やかな、うん、おいしい。最後までご視聴いただきありがとうございました。公式 LINE で友達追加していただくと、今ならレシピ本プレゼントしております。こちらも概要欄にリンク貼ってあります。覗いてみてください。